順番にご案内しておりますので、しばらくお待ちください。大変申し訳ございません。こちらから若干花火ご覧いただけます。花火ご覧になりたい方は、しばらくお待ちください。ご協力お願いいたします。少々遅れております。順番にご案内いたしますので、そのままお待ちください。おっしゃいますと大変危険でございます。どうぞそのままお待ちください。そのままの位置でお待ちください。順番にご案内いたします。お願いします。